本日8月30日、関東地方は台風から離れた場所でも大雨に警戒が必要となります。午前6時時点で東京都、神奈川県、埼玉県の一部に警戒レベルが4に当たる土砂災害警戒情報や氾濫危険情報が発表されているところもあり、いつ河川が氾濫してもおかしくない状態とのことです。明日31日にかけて厳重な警戒をしてください。ご自身が住む自治体の水害ハザードマップをご確認いただき、河川氾濫の際の避難場所、避難経路の確認を行うようにしてください。昨日、私たちのチャンネルで荒川が氾濫した場合のフィクションドキュメンタリー動画を配信いたしました。リアルに被害を想定し、ご参考にしていただきたいと思います。こまめに台風情報などニュースをご覧いただき、防災減災への備えを行っていきましょう。